な感じかもな。じゃあちょっとここからは、レビューできてた？ごめんなさい。なんか自信あったんですよ。自信あって、くしゃみ、くしゃみ出た。くしゃみが出た。くしゃみいつもと違うな。酒を飲みすぎると鼻が詰まる？ブレスユー。ブレスユーで言うと、ブレスユーで言うとすごい、リダラってなんとかで言うとって思い出しちゃうんですけど、ブレスユーで言うと、うちのパパがめっちゃブレスユーの後、すごい反応してくるんですよね。ブレスユーじゃなくて、くしゃみすると、くしゃみに、バッキャローンみたいなやね。バッキャローン。なんなんだろうな。シュンバッキャローンみたいな。そんなにスパチョくれんの？くしゃみって。ありがとう。うちのパパって、あれなのかな？江戸っ子なの？それって。江戸っ子って何？江戸から生きてるの？うちのパパは。あ、コントなの？ちょっと教えてほしい。それ何？くしゃみ助かる。ありがとうございます。でも、リララのくしゃみは、ちょっといつもと違ったんだけど。ありがとう。恥ずかしいな。恥ずかしいな。お年寄りとか、お年寄りなの？お年寄りなの？かわいそう、うちのパパ。お年寄りだったの？もう。お年寄りって何歳からよ。かわいそう。そうなんだ。へえ。スパチャ多すぎない？今日の収穫ですね。そうなんだ。いや、でもそんなお年寄りじゃないと思うけど、そうなんだ。そういう文化があるんだ。一升瓶開けてるのもすごいけどね、今スパチャ。ありがとうございます。やっぱお酒を飲むとくしゃみが出るかもしれない。新しい。やばい、くしゃみ。やばい。お酒飲むと、くしゃみが出ることが分かったかも。そうなの？初めて知った。鼻詰まってきた。微中核湾曲症、再発してきた。なんで？ちょっとそうなの？スタゼロってくしゃみ出んの？待って、初めてだな、それは。面白い。そうなんだ。スタゼロ、お酒を飲むと、初めて本当に。デルセチュ。デルセツ。デルセチュって書いちゃった。酒を飲むとくしゃみが出る説。そうかもしんない。ありがとうございます。血管が膨張する。だからリナナの微中核湾曲症が再発するの？いいな、ちょっと、微中核湾曲症の配信見直してほしいです。てか、声がさらに可愛くなって。さすがに酔ったな。いや、でも、酔ったが、上のテロップを変えちゃうぐらいには正気だから、酔ったと言えないか。あとさ、
やっぱさ、鼻声、鼻詰まるんだね。知らなかった。鼻詰まってきた。なんで鼻詰まりららだ。お酒飲むと鼻詰まるらしい。すごい、初めて知った。本当に鼻詰まってきた。ティッシュが遠いよ。ティッシュが遠くて取れないよ。初めて知った。すごいみんな。鼻声になってきちゃった。本来のリナラになっちゃった。面白い。じゃあ開けられそうなのから開けるってなるとストゼロになってしまうから、やめよう。じゃあこの冷凍みかん飲みます。うまい！かわいい。ありがとう。今日は酔いたい日でしたか？鼻詰まってる。やばい。びっくりした。こんなに鼻詰まるんだ。ティッシュ持ってくればよかった。はい。すごい。みんなすごいね。初めて発見したよ。